皆様こんにちは。ビュアの王国クロスです。弊社はビュアの専門店です。今回は鼻の症状についてお話しします。くしゃみ、鼻水、鼻づまりの症状が決まり文句ですが、風邪が原因なのか、アレルギーが原因なのかで対処方法も変わってきます。アレルギーの場合、花粉や動物の毛などが原因のこともありますので、慢性的に鼻の症状でお悩みの方は何が原因か考えてみてはいかがでしょうか。よろしくお願いします。